どうも、トリプルナインです。本日動画はこちらになっております。ネタバレ注意、仮面ライダービルドの中間フォームもしくはファイナルフォームの一部音声の方を確認したいと思います。前回、ビルドドライバーのご紹介の時にこちらの水の部分が怪しいと言いましたよね。この奥に認識ピンがありますので、いじくってみたいと思います。この音声の鳴らし方についてなんですが、まず、変身してからの方がいいです。なぜかと言いますと、変身せずに鳴らしても意味がないんですよね。変身した後にこちらの溝の部分をいじくるととある一部の音声が鳴ります。では実際に確かめていきたいと思います。はい、ここまではいつもの音声です。では、この奥にある溝の部分、いじくってみたいと思います。これを押し続けながら、レバーを回すと、ある音声が流れます。では、実際にお聞きください。続いて必殺音。はい、いかがでしたでしょうか。スーパーベストマッチという音声が流れましたね。そして変身音と必殺音の時には無音が入っておりましたよね。ということはこちらに何かしらのアイテムがくっついて、そのアイテムから音声が鳴る仕組みとなってるみたいですね。これは今後が楽しみです。ちなみにベストマッチの組み合わせじゃない状態で連動音声の方を確認してみましょう。はい、いかがでしょうか。かなり違いがありましたね。スーパーベストマッチとは言わずに同じ共通音が鳴りましたね。続いてゴリラモンドの状態でやってみましょう。以上で仮面ライダービルド、ビルドドライバーからの中間フォームもしくはファイナルフォームの一部音声の方
鳴らしてみました。今後どのようなアイテムが発売されて連動していくか非常に楽しみになってまいりましたね。ということで今回これで以上です。ありがとうございました。で皆さん次の動画を楽しみください。それではまた会いましょう。さよなら。